こんにちは、速稼塾の久保です。再三再四、持続化給付金、定額給付金、こういったものがもうないよと言われている、菅総理、そして麻生財務大臣なんですけども、閣僚の意見はどうなのかなってことをね、テレビでリサーチしてくださった方がいましたんで、ちょっとご覧いただきたいと思います。こちらでございます。まずはですね、こちらですね、よく見た風景ですけども、玉木さんですね、国民民主党の玉木代表がもう一度一人10万円の給付しませんかというふうに提案したところ、菅総理は再度支給することは考えておりませんと明確に答弁したことは皆さんの記憶にも新しいと思います。さあ次、自民党内での意見なんですけども、これは小泉環境大臣ですよね、若手のホープと言われて、何を考えているのかわからない、相変わらずポエムなことを言っている方なんですけども、小泉環境大臣ね、10万円の再給付についてどう思いますかってことを聞いてくださったんですよ。そうすると小泉環境大臣はまさに必要な対策は全てやる、菅総理の言ってる通りですからの後なんですけども、政府が決めることじゃないですかっていうふうに言ってましたね。結局個人的見解は聞き取れなかったということでございます。もう一人、この人に聞いてみました。河野行革大臣ですよね。この方に個人的なご見解はいかがでしょうかっていうふうに聞いてみたら、所管の大臣にお尋ねくださいということでございました。所管の大臣ってあれですか、麻生大臣ですか。つまんない答えになりそうなんで、いいでしょう。次なんですけどもね、これは閣僚ではないんですけども、自民党の長島昭久衆議院議員ですよね。私も何度か動画で取り上げたんですけども、この方が改めて今月の1月19日ですよ、ついこの間ですよね、3、4日前ですけども、ツイッターで、緊急事態宣言が出て、そしてね、自民党内でも真剣に検討してくださいという声があるよと、困窮する国民の声を受け止めてほしいんだということを言われてました。長島議員には私もね、ツイッターやメールをお送りして、声を届けたつもりだったんですけども、改めてね、こういう場所で言ってくださると、声が届いたのかなというふうに思うところでございます。というところでね、いろんな方の声が、上がっているわけなんですけども、でもね、やっぱこう金庫番たる麻生財務大臣があそこにデーンとね、閻魔様みたいに座ってる限りはちょっと見通しが暗いのかなと思っております。でもね、今回ですね、こういう方の意見も聞けたんですよ。ちょっと見てください。はい、この方誰だと思います？竹中平蔵さんですよね。普段は私たちが竹中のせいだと言ってるわけなんですけども、今回ね、こういう質問もしてみました。竹中さんと、10万円の現金給付2回目ってありえるんでしょうかというふうにね、タイトル出てますけども、これね、竹中平蔵さんの平チャンネルってところで、お答えになってるんで、興味ある方はそちらの方を見ていただければいいんですけども、給付いいんじゃないのってことで言われてましたね。出せばいいのにっていう形ですよね。随分ポジティブでいらっしゃって、私たち寄りかなと思います。 YouTube では結構ね、竹中さんを YouTube で初めて知った方っていうのは、何これむちゃくちゃいい人やんっていうふうになると思います。そしてですね、私はね、竹中平蔵さんの著書っていうの結構読んでるんですよ。そうするとですね、やっぱり経済のことを分かりやすく教えてくださって、あ、これいい人じゃんってなるんですよね。ただ唯一この人に悪い感情を持つとしたら、国民の噂を聞くと悪い人なんだなって気がしてくるんですよ。ですんでね、やっぱこう人に対する評価っていうのは人それぞれだというところに落ち着くんですよね。だから言った言葉をそのまま捉えるんだったら、どこをどう切り取っても竹中平蔵さんはいい人なんですよ。でも竹中平蔵さんを見てる人の意見だと、この人のせいだとか、こいつが悪いってなってるんですよね。さあ、あなたはどちらを取るでしょうかということになってきますけども、この動画の、いわゆるね、まとめとしましてですね、私が思うのは、特別定額給付金はもう何ヶ月もね、こうやって言ってましたよね。10月の半ばぐらいからいろんな方の言葉を取り上げながら、11月、12月、そして1月と3ヶ月ぐらいになりますかね。3ヶ月ぐらいずっとこの動画で取り上げてきたんですけども、その間にポイントサイトをやってると10万円稼げるっていうね、そういう現実もあるわけですよ。そしてこの動画を取りながら、特別定額給付金のね、動画を取りながら、私は並行してポイントサイトの動画もずっとゼロからね、ずっと撮っていったんですけども、10万円に育ってきたところをご覧になってると思うんですよ。そして私は今ね、ポイントサイトからなんか1日上限1万円ぐらいしか現金にできないみたいなんで、1日1万円ペイペイに移動してるんですけども、あとね、8日間やらないといけないんですけども、でもとにもかくにも
十数万円っていうのは10万飛んで7000か、 これっていうのはね、特別定額給付金が出ないかな出ないかなっていうふうな動画を撮りながらやっぱ同時に稼げたってこともありますんで、まあやりようがないわけではないんだろうなと思うんですよ、うん、まあ、だからこれをねなんとかじゃあそれをやってみようかなっていう人の、まあ、ヒントになればなと思いまして、国がもらえないんだったらなんかその一般企業がね展開してるポイントサイトからもらってってもあるのかなっていうふうにこの3ヶ月感じましたよね。もちろんこのポイントサイトで全然稼げないこともありえたんですよね、うん、まあなんせポイントサイト本気でやるの初めてですから私もね、まあ、ですのでやってみてよかったなというのはこういうふうな現金になったってことなんですよね。特別定額金10万円を待つ3ヶ月にその間に10万円はきちんと自分でもできたよってことですよね。そして今は笑うっていうポイントサイトに移行しております。もしね興味がある方は笑うっていうポイントサイト、私もこれシリーズにして今回はどのぐらいねこの笑うで稼げるのかなっていうことを試してみますんで、一緒にね取り組める方は一緒に取り組んでいただければと思います。私がこうクリックした案件をそのままやれば同じような結果が出ますので、そんなところかな。だからこう待つだけでは本当に何も起きないんで、何かやってみようかなってことなんですよね。で今回ねちょっともうちょっと話がなくなって申し訳ないですけども、特別定額給付金をなんとかね実現してくださいということで、私はねたくさんの議員さんにお会いしました。そして、メールも出しましたしお電話もしました。要するにたくさんの出会いがあったわけなんですよ。たくさんの出会いが、コメントを書いてくださった皆さんとの出会いももちろんですよ。そうなってくるとね結構ね打てば響くんだな政治家っていう風な印象です。私はこれ皆さんとはね違った印象かもしれませんけど、私はね要求を上げたりとか頼んだりすれば必ず確たる責任者に届くことは届くんだなっていうふうに思いましたよね。あとは麻生財務大臣の判断がどうなのかってことなんですけども、今のところあんまり良くないですよね。ただ声を上げれば必ず届くっていうのは私はね今回さらに実感しましたんで、皆さんもね直接でなくてもいいです。 YouTube で動画を出すのもいいですし、まあ、コメント欄に書いてこの声を届けてくださいでもいいと思うんですよ。何かアクションしようぜって話ですよね。ということで今回は以上です。ありがとうございました。